名前の由来はまさにこの産毛で覆われた柔らかい新芽が破れた傘に似ているからです。この蝶々は春にしかいない蝶々です。初見だったので近くで撮りたかったけどとても遠かった。数ある波テントウの柄を覚えていないので、毎回珍しいテントウムシかもしれないと撮影してしまいます。本体をきれいに撮影していないので、ジョロウグモの幼虫にも似ていますが、クモの巣の形は白金雲独特の様子なので、おそらく白金雲の種類だと思います。やっと撮影できました。今まで何度も撮影に試みましたが、透明な雲の巣に浮かぶこの小さな雲はマニュアル撮影でないと無理で、私のビデオカメラにはマニュアル機能がないので撮れませんでした。